今回は2月24日から26日に開催されとる戦祭りのおすすめカード紹介。江戸幕末の地力プラス2の恩恵で3の6になって伏兵を生かしやすいノーマル山形恭介、指揮上昇速度アップでより指揮を回しやすいノーマル長井長久の2枚が強かったよ。行くぜ。打てば打つほど指揮有利を作りやすい調位は、このレギュレーションなら普段以上に3回打ちやすいし、他の計略も重ねやすくて兼ね合いの良さを感じたよ。見切った。行くぞ行くぞ。伏せろ。見切った。伏せろ。犬どもの分際で。行ってて、失敗失敗。これが新選組の戦い方だ。違うんだ。行くぞ。私はジェクショー。ここまでか。殺れや。殺れ。行くぞ。悪い、足を引っ張っちまったな。臆病ではない、慎重なだけだ。こんなガキの喧嘩じゃねえだろ。キュークレイヤー。ゴーハ、行くぞ。もう容赦はせんぞ。キュー、出て大丈夫。任せておけ。山形は一コスやから、こんな感じに伏兵が残っても他が大崩れするってこともないし、知力6の伏兵ダメと武力3と1コスとして必要な耐久力があって、今回の知力プラス2との噛み合いも良くて非常に入れやすいスペックのカード。見切った。これが現実だ、受け入れろ。行くぞ。目覚めろ、身分の狼たちよ。こんなガキの喧嘩。伏せろ。伏せろ。くれや。ジェクショー、ここまでか。違うんだ。伏せろ。犬どもの分際で。行くぞ。キル。殺れや。正しいものが破れる。流派発動。一の型。流派発動。二の型。目覚めろ、身分の狼たちよ。逃げるが勝ちってな。悪い、足を引っ張っちまったな。俺がやっちゃる、やっちゃる気に。戦機開放。出て大丈夫か。伏せろ。キル。諦めてなるものか。敵に背は見せろ。行くぞ。殺れや。
切った。流派発動。三の肩伏せろ。目覚めろ、巫舞の狼たちよ。こんなガキの喧嘩じゃねえだろ。言ってて、失敗したい。これが現実だ、受け入れろ。犬ども、切って捨ててやる。犬どもの分際で出過ぎたか。行くぞ。見切った。弱小、ここまでか。正しいものが破れる。違うんだ。全渡す。解放。任せておけ。諦めてなるものか。出て大丈夫か。犬ども、切って捨ててやる。これが現実だ、受け入れろ。切る。見切った。失せろ。やっちゃる気に。逃げるが勝ちってな。目覚めろ、巫舞の狼たちよ。流派発動。三の方悪い、足を引っ張っちまった。敵に背は見せん。痛い目を見るぞ。違うんだ、私は。失せろ。死
新選組の部、その身に刻むがいい。行くぞ。発射。臆病ではない、慎重なだけだ。これが俺の限界なのか。ちょっと体が持たないな。伏せろ。行くぞ。くそ。手洗い歓迎ね。戦機開放。出て大丈夫か。そりゃ俺らだけでやるぞ。これが現実だ、受け入れろ。行くぞ。発動。ニノカタ。そりゃ見せろ。流派発動。三のカタ。発射。違うんだ。今だ。私。見せろ。正しいものが破れるか。今だ。出過ぎたか。失せろ。任せておけ。失せろ。これが俺の限界なのか。発動。一の型。出て大丈夫か。いや。諦めてなるものか。見切った。敵はいないだ。行くぞ。行くぞ。犬ども、切って捨ててやる。見切った。失せろ。行くぞ。これが現実だ、受け入れろ。見切った。失せろ。新選組の部、その身に刻むがいい。行くぞ。手洗い歓迎ね。見切った。犬ども、切って捨ててやる。
今だ。伏せろ。くそ。見切った。これが俺の限界なのか。正しいものが破れるか。弱小、ここまでか。戦祭りのボーナスを最大にやるために楽勝を狙って内乱を取りに行くよ。諦めてなるものか。ご視聴ありがとうございました。